げないと。トドロキ君、レッツストーリー。カッちゃんを護衛して先生の元に向かう僕たち5人は、施設へ向かう途中、うららかさんとアスイさんを見つけて合流した。この非常時、誰も油断する人間なんているはずなかった。それなのに突如現れたヴィランに、彼なら俺のマジックでもらっちゃったよ。開闢行動隊、目標回収達成だ。短い間だったが、これにて幕引き。ダメだ。幕引きだと？させねえ。絶対逃がすな。身軽なヴィランは二人を連れて僕らから遠ざかっていく。何としても絶対二人を取り返さなきゃ。うららかさんとアスリさんの個性で、僕と庄司君、轟君の三人はヴィランめがけて鉄砲玉のように飛んだ。よし、これなら追いつける。私、皆とはぐれてしまう。レッツストーリー。皆とはぐれてしまった私は森の中を走っていました。ですが、そこに突如現れた巨大なノームと遭遇したんですの。ノームの桁外れな怪力と凶暴さに、私は大秘で手一杯でした。このまま逃げ切るのは難しそうですわね。奮い立ちなさい、モモ。やるしかないようですわね。レディークラッシュ。ちょろいですか。来ませんわ、想像。武器で連続で構えます。で、来ませんわ。やるよ。来ませんわ。回れ。でしたら素早い判断を。打ち出す。考えてましたの。連なれ。やっつ。まだ策は食らいません。さ、空中でも視線の一手を。まだ策はある。次々と空中でも。はい、効きませんわ。おしゃかりなさい、モモ。貫く。テスは、
マトリョーシカですわ。カラスウルトラ。敵が効いてない。どうすれば。動きが止まった。どこかに帰る。一体なぜ。役目を果たしたということ。じゃあまさか判断。最悪を推し量りなさい、モモ。そこから今できる再戦を。突如キビスを返して私の前から去ろうとするノーム。もしや爆豪さんを捕らえ撤収するということ。私はとっさに発信機を創造しロームに取り付けたのでした。私港、私港、かっちゃんが奪われた。このまま逃がしなんかしない。レッツストーリー。ウララカさんとアスイさんの個性でヴィランめがけて鉄砲玉のように飛んだ僕たちはヴィランに追いつくことに成功した。そんな僕たちの目前に現れたのはウララカ。次の瞬間、そのヴィランが突然襲いかかってきた。トガです、イズクくん。うわっ。さっき思ったんですけど、もっと血出てた方がもっとかっこいいよ、イズクくん。レディークラッシュ。ごめんすぎ。避けちゃダメです。スッとするだけです。この勢いでたくさん頑張るべきです。そこだ。リッドアタック。もうまだだ。こちらから。まだだ。つなげ。この勢いで。この勢いで。もう。やだ。頼んだよ。よくしゃべる。もう。この勢いで。この勢いで出し切るんだ。勝つのは乱暴ですね。うるさくね。辛い時こそ逆境こそ最大の勝機。やるしかないんだ。アメージング。ニューストーリーズ。なんとか戦闘には勝利したものの、二人を連れて去ろうとするヴィランたち。もうダメかと思った時、茂みから青山くんのレーザーが飛んできて、かっちゃんと徳闇くんがヴィランの手元から跳ね、徳闇くんは取り返すことができたけど、かっちゃんは依然ヴィランの手の中だった。解除だ、コンプレス。合図から5分経ちました。行きますよ、ダーティ。かっちゃん、くんな、デグ。かっちゃんを奪われたままヴィランは跡形もなく、生徒40名のうちヴィランのガスによって意識不明の重体が15名、重軽傷者11名、無傷で済んだのは13名。
そして行方不明1名、僕らの楽しみにしていた林間合宿は最悪の結果で幕を閉じ。かっちゃんがさらわれ、僕らも大怪我を負ってしまった。レッツストーリー。林間合宿での事件から2日後、僕はあの後すぐに合宿所近くの病院に運ばれた。みんながお見舞いに来てくれていて、かっちゃんを助け、ヤオヨロスさんがヴィランに発信機を埋め込んでいて、それをたどって助けに行くっていう作戦だ。でも飯田君は作戦につ、なんでよりにも飯田君、違うんだよ。僕らだってルールを、やなんで俺と同じ過ちを犯そうとしている。俺だって悔しいさ、心配さ、当然挽回だ。レッツゴメ、回るぞ。セーフだ。君の怪我を見て、そこに来てる兄の手挽回。君たちが奔走した挙句、兄のように取り返しのつかない事態になったら、僕の心配はどうでもいいっていうのか。マックの気持ちはでもいいって言うのか。よっと深く押し込む。クリンとかぶる。回るぞ。耐え抜く。持てる。挽回。確実に。どう。飛び確実に。でかく勝ちする。挽回。蹴りながら。ここからが勝負だ。石ころの全力だ。一気にハースウルトラ。なお、やるしかないんだ。いいだ、俺たちだって何も正面切って勝ち込む気なんざねえよ。要は隠密行動、それが俺ら卵のできるルールにギリ触れねえ戦い方だろ。私は轟さんを信頼していますが、万が一を考え、僕も自分でもわからないんだ。手が届くと言われて、いても立ってもいられなくなって、ならば俺も連れて行け。うわ、ヴィラン連合にさらわれ。合宿で捕まった俺は、わけわかんねえバーみたいな場所に拘束されていた。俺たちヴィラン側につけ。なるほどな、そういうことなら俺。おい、拘束を外すのか。暴れるぞこいつ。いいんだよ、対等に扱わなきゃ。スカウトだもの。それにこの状況で暴れて勝てるかどうかは。黙って聞いてらってなったらよ、バカは要約できねえから話が長え。レディークラッシュ。裏へ刺した。要は嫌がらせしていいから仲間になってくださいだろ。無駄だよ。俺はオールマイトが勝つ姿に憧れた。誰が何言って
てこようが、そこはもう曲がらねえ。そういうこった、クソカスリンゴ。打撃だ。逃げた。しまくんだ。出すなよ。こいつは大切な駒だ。できれば少し耳を傾けてほしかったな。ねえ、仕方がない。先生、力を貸せ。いい判断だよ。ヴィラン連合です。待たせたな、爆豪少年。レッツストーリー。先生、てめえがボスじゃねえのかよ。黒霧、コンプレス、また眠らせてしまっておけ。ここまで人の話聞かねえと。聞いてほしけりゃ土下座して死ね。どうも、ピザ屋神の店です。もう逃げられんぞ、ヴィラン連合。なぜって、我々が来た。レディークラッシュ。こいつせっかくいろいろこねくり回してたのに、何せっかく来てくれてんだよ、ラスボス。なんで怖かった。よく耐えた。ラケモアイ、もう大丈夫だ少年。怖くねえよ、余裕だった。ゆするか。どうし、まだふけがち。おい、なんだよ。ラケモアイか。たくねえぞ。ピンチなどぶち壊す。せんや、それこそがヒーロー。さらばだ。ヘルスウルトラ。すぎだろ。やりすぎたかな。平和の象徴は死ねんのだよ。アメイジング。ニューストーリーズ。全員抑えられた。簡単には逃げられない。仕方が。すみません、しがらきとむら。所定の位置にあるはずのノームか。ノーム格納庫ならすでに制圧済みだ。貴様らはこのエンデバーをはじめ、
たが過ぎたな。ここで終わりだ、死柄木弔。突入作戦が開始された。レッツストーリー。もう逃げられんぞ、ヴィラン連合。我々が来た。早んなよ。おとなしくしといた方が身のためだぜ。レディークラッシュ。お知らせ。おはいで、はい、どいてもらう。あ、こっち、はい、ぐるっと、はい、はい、どいてもらう。おしゅう、あ、どいてもらう。仕掛けてもらう。奴は今どこにいる？死柄木！ふざけるな。うせろ。古豪グラントリノ、エンデバーをはじめ、手だれのヒーローたち、そして塚内君と警察のみんな、少ない情報と時間の中、だが、死柄木が激高した瞬間、突如謎の黒い液体が現れた。黒い液体から大量のノームが現れ、我々の前に立ちはだかった。爆笑書連レディークラッシュ。譲れないよ。来ないのかな。覚悟はいいか。
やりすぎたかな。カモン、やるじゃない。怖いとここからさ。どうか、不安な時こそ。平和の象徴は死ねんのだよ。アメイジング ニューストーリーズ オクラホマスマッシュ。 おしのり、こいつはワープなど持っていなかったはず。対応も早すぎる。まさかこの流れ。エンデバー、どこを見たらそんな疑問が出る。さすがのトップも老眼が始まったか。ああ任せるね。ヴィラン連合よ。かっちゃん救出に動いていたのは僕たちだけじゃなかった。